こんにちは。韓国ドラマ最古だけど大丈夫の第5話、呪われた城の少女は、白雪姫の童話にインスパイアされたエピソードです。この回では、童話のモチーフが現代のストーリーにどのように組み込まれているかを探究します。現代の白雪姫、コムニョンの物語童話白雪姫の要素を取り入れつつ、コムニョンの物語は独自の進化を遂げています。ムンガンテがコムニョンを父親から守り、自分の家に連れて帰るという展開は、白雪姫が小人たちに守られる構図と重なります。ムニョンの屋敷が古城のような場所であり、地下には秘密が隠されているという要素も、白雪姫の物語から引用されています。過去の傷と向き合う現代的なヒロインドラマでは、ムニョンが自分の過去に向き合い、感情に正直でいる点が強調されています。これは白雪姫とは対照的であり、受け身のヒロインから積極的で成長する女性への転換を表しています。彼女の強さと決断力が、現代の視聴者に共感を呼び起こします。ガンテとの関係の進化。ガンテは、童話の王子のようにムニョンを救うだけでなく彼女の心に寄り添って支えます。彼の行動は、伝統的な王子の描写から脱却し、より現代的でリアルな愛の形を示しています。キスに頼らず、感情と信頼を築いていくガンテとムニョンの関係は、ドラマのユニークな側面です。現代のメッセージと古典の融合。最古だけど大丈夫は、古典的な童話の要素を取り入れながらも、現代のメッセージや価値観を融合させています。物語の中で描かれる家族、愛、癒しのテーマは、古典的な物語が持つ普遍的な美徳とリンクしています。このエピソードは、視聴者に心温まる感動と同時に、伝統的な童話の新たな解釈を提供しています。ドラマは、白雪姫の魅力的なエッセンスを取り入れつつ、現代的な視点から独自の物語を紡いでいます。ぜひご覧ください。チャンネル登録よろしくお願いします。